はいどうもこんにちは、おもちゃんねるんです。さあ今回は、はい、カプセルプラレールにキティちゃん新幹線にパンダクロショーがやってきました。その他もいろんなねラインナップがあるんですが、今回は、はい、こちら行ってみたいと思います。カプセルプラレールの愛に行こう話題列車編全14種ですね。はい、今回はもうとてもね素敵なラインナップになってます。はい、こんな感じになってて、ハローキティ新幹線にパンダクロショースマイルアドベンチャートレイン、それぞれ3両ずつですね。それと E653 系国鉄色に JR 四国鉄道ホビートレインプラレール号派で、ストラクチャーは山レールにアーチ橋に曲がレールにトンネルセットと、まあストラクチャーは結構シンプルながら、車両の方は本当にねいい感じの車両がかなり今回取り揃っております。さあそれではね、早速ね見ていきましょう。まずは僕が一番気になっている、よいしょ、キティちゃん新幹線から行きたいと思います。はい、キティちゃん新幹線まずは登場しましたが、いや可愛いですね。とりあえず中間車には直線レールが1本付属してて、後尾車には曲線レールが1本付属してます。で、あと先頭車と後尾車にはそれぞれキティちゃんのねイラストのシールが付属してますね。さあではね、そのシールもね貼っていきたいと思います。貼り付ける場所は両サイドの先頭に近い部分ですね。ここと、あと反対のこのあたりにペタンと。後尾車も同じような感じで、はい、こんな感じで両サイドにキティちゃんのイラストのシールを貼っていきます。はい、これでできました。ではね、先頭車の方からねくるっと見ていきましょう。はい、このような感じになっておりまして、今貼ったキティちゃんのシール以外は全てね直接のプリント、フルラッピングでこんな感じで再現されております。いや、めちゃめちゃ可愛いですね。またまた素敵な車両が登場してくれました。500系のねこの素敵なボディにキティちゃん、まあなかなか異色なコラボなんですけども、本当に素敵な車両です。で、続いて、はい、中間車。はい、こちらもね、くるりとこんな感じ。こちらもね、非常にラッピングがリフォルマーされてるんですけども、素晴らしい感じでね、再現されてると思いますね。本当に可愛いですね。このピンク色がまた素敵ですね。おー。で、続きまして、三つ目。はい、後尾車になります。くるっとこんな感じ。こちら側ももちろん可愛い仕上がりになっております。素敵すぎます。で、3両ね、連結させてみると、はい、このような感じになります。おー、もう言葉が出ない。めちゃくちゃいいね。これは今回揃えたいところですね。素敵だ。めっちゃ可愛い。さあ、それではね、こんな可愛い車両がどれほど可愛いね、走行を見せてくれるのか。では続いて走行の方もね、見ていきましょう。いや、もうめちゃくちゃ可愛かったですね。素敵すぎました。では続いてね、パンダクロショー行きましょう。はい、こちらの3両ですね。はい、2つ目の車両はパンダクロショースマイルアドベンチャートレインです。いや、これもとても可愛い3両ですね。こちらも中間車には直線レールと、後尾車には曲線レールが1本ずつ付属しています。で、特に付属のシールとかないですね。ではそれぞれの車両見ていきましょう。はい、まずね、先頭車ですが、はい、こんな感じですね。こちらね、連結パーツ付きになってて結構本格的ですよね。後で紹介するね、後尾車に連結できるようになってて、自社のようにね連結してね走行して遊ぶこともできるようになってます。で、作り的には非常にね可愛いパンダクロショーのこのね顔をちゃんと再現されますね。ここは直接のプリントなんで、かなりいい感じの仕様です。で、側面のラッピングですが、
こちらはね、あの普通のプラレールでもそうだったんですけども、全面シールになってますね。まあ、その分ね、このパンダの写真が非常にリアルですよね。実写ですもんね。で、反対側のラッピングも、こちら側もシールになっておりますが、非常にね、素晴らしい感じで再現されてるとは思います。で、屋根の部分はこうなってて、そこはこんな感じと。いいね。本当にこのサイズでしっかりとパンダ黒仕様してますね。かわいい。で、中間車。はい、こちらもね、くるっとこんな感じ。この車両も両面ね、ラッピングは全面シールになっております。こちら側にはライオンとこれが虎で、あとはこれ狼かな？で、なんかシマウマとかキリンとかでたくさん描かれてますね。で、反対側も、あ、こちらもね、同じラッピングになってますね。で、上はこうなってて、そこはこんな感じです。素晴らしい。これも可愛いね。で、ラスト、交尾車。はい、こちら側は顔の部分こんな感じですね。パンダ黒潮の交尾車ってね、ここね、目のとこが赤色なので、ちょっとね、可愛いんですけど怖いですよ。わかりますかね。いや、でもね、本当にその感じがしっかりと再現されてますね。で、側面のラッピングは、はい、このような感じになってて、こちら側は、戦闘車と同じですね。まあ、全く同じシールがね、使われてるとは思います。で、屋根はこうなってて、そこはこんな感じです。で、こちらも、はい、早速ね、3両編成にしてみましょう。はい、こんな感じになりますね。はい、もう、キティちゃんに負けず劣らず、可愛い仕様ですね。いいね、とても可愛いですね。ちなみに僕ね、新大阪の駅ね、結構ね、近いんですけども、新大阪に行くと、これね、キティちゃん新幹線とパンダ黒潮、両方見れるというね、なんとも素敵な駅になってるんで、ぜひ、近くの方はね、行ってみてください。久しぶりに行こうかな。で、ちなみに後尾車と先頭車を、あ、今なんか動いた、ここ、あ、すごい、これ気づかなかった。こんな後尾車すごいちゃんとしたギミックになってる、開くようになってますね。おー、これは見逃すところでした。いいギミック。で、ちょっとね、連結の方してみるといけるかな。はい、こんな感じになります。いや、かなり本格的、いい絵ですね。これはちょっと2セットぐらい揃えたくなりますよね。ちょっと寂しいですもんね、せっかくね、連結できるのに。今度狙ってみましょう。さあさあ、それではね、よいしょ、パンダ黒潮の方のね、可愛い走行の方ね、見ていきたいと思います。本当に可愛かった。これも素敵だったね。さあ、では続いては、はい、こちら行きましょう。ほいと。はい、E653 系の国鉄色です。はい、E653 系国鉄色ですね。これもカプセルプラレールでは初登場ですかね。多分僕はコレクションで持ってなかったと思います。さあ、では先頭車からね、くるっと見ていきますが、こちらも細かいとこまできちっとできてて、塗装もいい感じで入ってますよね。シールは特になくて、すべてラッピング、フル印刷で再現されてるんですが、なかなかいいね。この黒鉄色のこの渋さというか、なんて言うんでしょう、この雰囲気がね、とてもこの好きなんですよね。なんかね、レトロ感があるというかね、まあなんと言っていいのかちょっとね、まあ言葉は難しいとは思うんですけども、わかりますかね。JR のロゴもちゃんと入ってますね。いいね、いいね。かっこいいね。これは嬉しい人多いじゃないですか。で、続いて、はい、中間車。はい、こちらもぐるっとね、こんな感じになっておりまして、シンプルながら素晴らしい車両になってますね。かっこいいね。屋根の部分もかなりね、しっかりとね、作り込まれてますね。パンタグラフが素敵です。いやー、いいね、いいね、いいね。これもいいですね。で、後尾車の方は、はい、こちらはね、顔は先頭車と同じような感じですが、ちゃんとここは赤色の塗装になってますね。で、くるっと側面が、はい、両サイドこんな感じになっております。こちらもね、もちろんフルね、印刷で再現されてますね。
で忘れておりました。はい、これもね、中間車には直線で、後尾車には曲線レールが付属しています。ではね、はい、こちらもね3両編成にしてみましょう。はい、こんな感じになります。おー、この統一感が素晴らしい。いいね、赤いラインがまたたまらないね。そしてこのね、メインカラーのこれ何色っていうかな、この薄茶色でいいのかな、この色合いが本当にね素敵すぎてたまりません。いやー、ぜひね、これは、まあ、大人の人が多分ね好むんだと思うんですけども、ぜひね気になる方はガチャガチャで手に入れてみてください。さあ、それではね、こちらもね走行の方で見ていきましょう。なかなか雰囲気あっていい走りしてましたね。さあ、では続いて、はい、ホビートレイン行きましょう。はい、ホビートレインにはこんな感じのシールがついてますね。ではね、貼っていきたいと思います。貼り付ける場所は、はい、まずねこちらゼンマイのちょうど上のところと反対側のだいたい、はい、この辺りですね。で、車両の方ね、くるっと見ていきますが、ホビートレインは、カプセルプラレードは一応初登場になるんですかね。以前に、ライト付きのキーホルダーの車両ではね、登場したんですが、実際にゼンマイ車としてね、こう、走行する車両は初めてだと思います。まあ、非常にいい感じのクオリティになってますね。窓がちゃんとくり抜かれてたりとか、あとラッピング関係は、ここのね、左右のプラレールのロゴ以外は全て塗装仕上げになってますね。顔の形もちゃんとできてて、なかなか可愛い車両に仕上がってると思います。さあ、それではね、どんな感じの走行を見せてくれるんでしょうか。ではね、早速ね走らせてみましょう。いや、とても良かったですね。可愛い走行でした。では残り4つのカプセル、はい、こちらはそれぞれねストラクチャーになってるんで、ざっとね見ていきたいと思います。ではね、ちょっと今回一番良さそうなこれからいきましょうか。アーチ橋ですね。はい、パーツはこんな感じで3点になってて、組み立てもすごく簡単。はい、ここの両サイドに差し込んであげるだけですね。はい、これで完成しました。くるっとねこんな感じ。組み立ては簡単なんですが、とてもね見栄えがかっこいいね。これなんかアーチ橋って結構久しぶりの登場な気がしますね。なんかすごく僕自身も久しぶりに見て、いや、このブロックというかこの石、この感じがいいなと思いました。昔はねこうなんか草が生えたような感じのとこもありましたよね。で、ここね上の部分を走行させるには坂レールが必要になってきますね。まあ、なのでできたら今回のラインナップで、まあ曲がレールはいらないんで、これが坂レールとかの方が良かったかなと、個人的にはそんな感じで思います。あとちゃんと下をね走行させることができますね。では続いて、はい、こちら行きましょう。これが山レールセットですね。はい、山レールセットと思ってたらこれトンネルセットでした。失礼しました。で、パーツの感じはまあまあおなじみですね。トンネルのパーツが 1,2,3,4 つと、あと木が1本ついてて、で直線レールが1本となってます。で、このトンネルはね、もう組み立て簡単ですね。こんな感じで、よいしょと、上のね、このカーブのパーツと土台ですね。それぞれこのように組み合わせて、で、この2つをガチャンとくっつけた。はい、これでトンネル自体は完成しました。くるっとこんな感じ。本当にカプセルプラレールでは標準的なね、こうトンネルになります。まあでもなんかあまりこれラインナップに加わることがなかったりするんで、まあ結構嬉しかったりしますね。で、とりあえずこの木も僕は本当嬉しいです。で、直線レールとこんな感じでね、組み合わせて、レイアウトをね、組むこともできるようになってます。まあまあ非常にね、いいストラクチャではないでしょうか。で、続いて、
はい、今ねちょっと間違えてしまいましたが、こちらがヤマレールセットです。はい、パーツはとても簡単なセット内容になっておりまして、と、はい、左から山に組み合わせるレール、そしてこちらが馬ですね。これ嬉しいですね。あまり馬出ることないんで。で、組み立てもすごく簡単です。あのレールの方向はね、ほんとどちらでもいいんで、どちらかのここのね部分に、はい、こんな感じで山のパーツをつけてあげるだけですね。あとはちょっとね馬を添えてあげると、はい、これで山レールセット完成しました。なかなか素敵ですね、ほんとね。まあなんといってもこの馬のフィギュアが僕は本当にいいと思います。これはこれでとてもいいコレクションになると思いますね。結構牛とかが多いんでね、なんだかんだで。あとお猿さんかな、馬はあんまないですよね。はい、これもとてもねいいストラクチャーになってました。おっとと、馬こけちゃった。で、ラストね、はい、こちらがマガレールです。お、今回はなんかちょっといつもと違った感じの袋に入ってる。なんかちゃんとしてますよ、これね。すごい密閉型。なんか材質とか変わったんですかね。じゃあちょっとね、早速つなげていきますが。まあ、マガレールね。皆様、またかと。またかと思われる人は多分結構いてると思います。まあ、カプセルプラレールのファンの方の家にはね、本当にたくさんあるでしょうね。ちなみになんかこう包装は変わってたんですけども、パーツ自体はそんな違いはないと思いますね。今までのと同じですね。今回は標準カラーのマガレートですね、ブルーです。さあ、ではね、もうパーッとね繋いでしまいましょう。はい、完成しました。もうおなじみのマガレールです。特に説明も必要ないと思います。くねくねと動いて、まあちょっと特殊なレイアウトを組むときにはね、とてもね便利なレールとなってます。ただ本当にうちも山ほどありますね。軽く100個ぐらいあるんじゃないかな。これもうシリーズ出るたびに絶対 2,3 個は確実増えるんでね。まあまあ、でもない人にとっては素敵なねストラクチャーだと思います。はい、ということで今回はカプセルプラレールの会いに行こう話題列車編、こちらね全14種ですね、紹介させていただきましたが、さあさあ皆様ね、いかがだったでしょうか。いや、今回はね、まあ毎回そうなんですけど、まあより一層ちょっといいラインナップじゃないでしょうかね。とてもね、本当人気のあるというか、まあ大人の僕もそうなんですけど、特にこうちびっこですよね。ちびっこにとっては素敵なラインナップじゃないですか。キティちゃん新幹線に黒潮に、まあ、国鉄色はまあいいとして、ホビートレインもあって、いや、これはいいよね。ほんと可愛いですね。ちょっと今回はすぐなくなりそうな気もするんで、まあ、ぜひね、気になった方は街中のね、ガチャガチャで、早めにね、見つけてね、ぜひね、回してコンプリートしてみてください。あ、ちなみにもう絶対コンプリート目的っていう人はネット通販で買った方が早いかもしれませんね。まあ本当に回して揃えることを考えると割と安くね揃えることもできるんで、気になった方はねネットとかもね覗いてみてください。まあ本当皆さんにね素敵なね車両が渡るようにね心からね願っております。ということでね、今回はねこの辺りにしておきましょう。おもチャンネルのタルでした。皆様のチャンネル登録やコメント評価どんどんお待ちしておりますので、よろしくお願いいたします。あとツイッターねインスタもやってますので、そちらのフォローの方もねぜひよろしくお願いいたします。では今回も最後までご覧いただきまして本当にありがとうございました。またね他の動画でぜひお会いいたしましょう。ではではごきげんよう、さよなら、バイバイ。